そえ花の色映し出せるように戦う本気が飾る覚悟。なんだその行為は。偽善か。ロージュヒット伊達政宗水産餓死寸前の生徒食料を分け与えるような下びた行為だ。政宗様、雰囲気に飲まれてご油断めされるな。吠えろ偽善者と見たび死んでみるか。あいにくだが俺は聞き分けが悪くてね。見たまえ、これが時間の破壊だ。政宗様、無策に突き進むことは良くないと。罪の重さに身も救うな。マサムネ様、聞いているのですか。驚いただろう。何、楽しみ中は結構だ。小四郎、後ろの守りは任せるぜ。火は好きだ。千年かけて築いたものを一瞬で葬り去る。やれやれ、おめえら急いで政宗様を追え。この無数に何とも言えず心が幽遊への招待状を届けに来たぞ。虚しいな。いや、とても愛しい感情だ。来いよ。あんたの人たち入れさせてやるぜ。燃えろ。可憐な小鳥をひねり潰したくなるあの気持ちだ。マサムネ様、どうか無茶をされるな。さあ覚悟を決めろ。その時間はくれてやる。そう吠え。赤はいらねえ。俺が強いことが策で。誤解しないでくれ。手段を選ばぬわけではない。てめえのマナコ、覚悟は決まっているものの目つきだ。苦しいな。だがこれも幸せのためか。わかるぜ。てめえも死を恐れねえ目をしている。猿に筆を持たせ、祝詞を書かせるほど難しい。はてめえも俺も同じ鬼に取り憑かれているようだな。ケイラは何を怒っているのか。不可能を可能にせよ。それが伊達流で。私が良い人間だったという結末などないよ。この紅葉、当てるも悔いなし。燃えろ。すまないが不幸じゃ。仕方ないんだぞ。道はこうやって作られる。気の毒だがね、人はいずれ朽ちるのだよ。燃えろ。あいにく人の道に乗る気はないんでね。好きなように壊せば。
死は恐れねえ。そうだろ。ケイからはあらゆるものをもらおうか。何？絶望くらいは残る。罪の重さに身も救うな。燃えろ雪村。驚いただろ。何、楽しみ中は結構だ。燃えろ親方様。燃えろ。火は好きだ。千年かけて築いたものを一瞬で葬り去る。やれやれ、また始まっちゃったよ。この虚しさに何とも言えず心が和む。あんたら見てると微笑ましくなってくるね。虚しいね。いや、とても愛しい感情だ。雪村！可憐な小鳥をひねりつぶしたくなるあの気持ちだ。燃えろ！おはやかかさま！紐にくくった空き巣を思い出すな。気は進まないけど全力出すかね。だって俺様死にたくないし。燃えろ。誤解しないでくれ。手段も選ばぬわけではない。頭に血が上ったら守る本も守れないよ。苦しいな。だがこれも幸せのためか。燃えろ。剣術雷神狂乱。猿に筆を持たせ頼朝を欠かせるほど難しい。これぞ秘術ってな。ケイラは何を怒っているのか。この術体力使うんだよな。私の良い人間だったという結末などないよ。あちょいと硬かったかも。すまないが、不幸自慢はよそでやってくれ。悪いね。あんたの企みは潰さってもらうよ。気の毒だがね、人はいずれ朽ちるのだよ。立派すぎる理想って、隙があんだよね。逃げる拳は火山のごとく。真田幸村、燃え尽きることなし。さあ参られよ。どのような試練も乗り越えてみせようぞ。燃えろ。餓死寸前の生徒、食料を分け与えるような下びた行為。者のために御心を燃やされよ。偽善者で見たい。死んでみるか。この雪村、決して未来を諦めぬ。燃えろ。見たまえ。
これが時間の破壊だ。この戦は通過点の一つ。燃えろ。いざ行くぞ。すごい仕事森のごとし。武田信玄、いざ行かん。驚いただろう。何、楽しみ中は結構だ。武田式鍛錬の成果を見るがよいわ。火は好きだ。千年かけて築いたものを一瞬で葬り去る。24度の神砕く。それでも耐え切るか。バカ。この虚しさに何とも言えず心が和む。その心意気はよし。わしも全身全霊で答えよう。虚しいな。いや、とても愛しい感情だ。燃えろ。これより野外男祭りの始まりじゃ。可憐な小鳥をひねりつぶしたくなるあの気持ちだ。武田が熱き魂の源ここにあり。紐にくくった空き巣を思い出すな。燃えろ。あまたの試練超えてみせい。そう吠えるな。破壊行為は辛いものだ。武田の気迫どう裁く。お侍強なれ。道を見失うでないぞ。刑からはあらゆるものをもらおうか。何、絶望くらいは残る。